足が痛いか手が痛いかやってちょっと舐めてるやんか。今検査してもらってるから。マラセチア性の皮膚炎っていうのを起こします。はい。で、酵母菌の一種だから。マメ、病院行くよ、病院。今日は近所の病院行くからね。近所の病院、近所の病院に行くよ。歩いて。危ない危ない、すいません。信号渡る？信号渡る？信号渡る？うん？信号渡ろっか。信号渡ろっか。よくわかるね。今日は涼しいね。今日涼しいわ。よかったよかった。頑張ろう頑張ろう。頑張ろうね。ママね、病院入るよ、病院。病院。病院の前に着いたよ。足見てもらおう、足。足見てもらうよ。ね。足見てもらおう。ね。何してるの？何してるの？行くよ、病院の前だよ、ここ。入るよ。入るよ。いい？座っといて。順番見てもらうの、順番な。病院で見てもらうの順番だからね。わかる？こっち座る？こっち行こうか。こっち座ろうか。こっち座ろう。こっち座ろう。こっち座ろう。お豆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 ってさ、病院ってさ、ちゃんと言葉わかるね。病院の方向かって歩くね。賢いね。お豆、ちゃんとお座りな。動いてダメやで。今、検査してもらってるから。手の指の間にはマラセチアっていう微生物が付着しています。微生物、うん、普通、まあ、皮膚ってその細菌とか、はい、いろんなこう微生物が、はい、まあ、いるんですけど、はい、でマラセチアっていうのも酵母菌の一種なんですけど、はい、普通に皮膚にいる微生物です。はい、ただセルテープペタッと貼り付けて見たぐらいではなかなか見えないのが普通なんですよ。それがペタッと貼り付けて顕微鏡で見たら 1,2,3 ってあいるなって分かるぐらいなんで増えてると思います。はい、でそれが増えるとマラセチア性の皮膚炎っていうのを起こします。はい、で酵母菌の位置だから指の間とか湿っぽくてあったかいところに増えやすいです。耳の中とか、はい、指の間とか脇の下とか、はい、これを出します。その、はい、消毒液に染み込んでた、はい、綿花ですけど、はい、この消毒液がマラセチアにも効きますので、はい、それで1日2回ぐらい拭いてあげてください。4つの手足全部拭くっていうのは大変だから、はい、今見たらなんかおかしいなって思うのは右の手だけだったから、はい、時間がなければもう右の手だけで済んで、はい、で指の間
はあ、はい、言ってもらったらいいです。特に参考になったら言ってもらったらいいと思いますね。はい、おしまい。ありがとうございます。おしまいやから帰ろ。おしまいやぞ、おしまい。終わったよ、診察終わり。帰るよ。なんでここにいるの。もう病院入らない、病院入らない、病院入らない、帰るの。病院入らないの、病院入らないの。帰るの、帰るの、帰るの。誰も来ない。はい、帰ろう。